動画で食べログです、今日はですね、会津若松、これ戦国バイパスって言うんですね、会津若松の、市街東側を、北から南へ突き抜ける通りですけど、ここにあります。とんかつジャンボエビの丸山さんです、大人気でね、もう駐車場もいっぱいすぐなっちゃうんで今日は予約してました、これからいただこうと思います。ありますけど、さあどでかいジャンボエビ定食があるようですね。どんぐらいでかいのか、食感気になりますね。楽しみです、やってきました。超ジャンボエビ&ロースカツ定食です。いや、これ臨場感が伝わらないと思うんだけどね。超ジャンボエビはでかいっす。28センチだそうですよ、そしてなんと、はい、ハサミがついてきて、エビをハサミで切っていいという驚きの感じですね。いや、すごい、ご飯とキャベツは、おかわりし放題。こんな感じ。携帯開いた分あんだもんね。でかいっす。ではこれからいただきます。はい、美味しくいただきました。丸山さん、もう混んでましてね、終始お客さん話でしたね。エビがもうサクサクっと柔らかく切れちゃうんですね。人気のほどが分かりますよね。美味しいです。はい、ちゃん、あとちゃんは今日は一緒に入れなかったけど、美味しそうだったぞ、美味しかったぞ。そして、午後になって雪が舞ってきました。まあこのぐらいの雪は、会津の人にとっては、雪のうちには入りませんね。粉が舞ってるようなもんです。ごちそうさまでした。